ーのエミリーでーす。はい、マミでーす。今日はね、久々にね、エミアリージャンク TV。 イエーイ。はい、今日のおジャンクは チキンサンドイッチ。イエーイ。それ何？ポパイズって聞いたことある？うん、行ったことある。ポパイズ、うん、Popping out eyes。 もう全米で大ヒットしちゃって、売り切れ続出、もう事件が起こっちゃうぐらい大人気のサンドイッチになっちゃったの。でもとにかくとにかくレッツゴー。あったって、よかった、品切れかと思った。やったゲットできた、マミそういろんなフレーバーが選べるんだけど、ファンタグレープ、よー、色すごい、なんかブルーじゃん、グレープじゃないじゃんこれ。どんなの来んの、どんなの来んの。これ両方クラシック、両方クラシック、見せて。結構でっかくない？いただきます。見せて見せて、ハンバーガー、こっちにこういうふうに。おお、中何が入ってんの？うわ、ピクルス入ってる。あ、おっ、I love pickles。 これね、シンプルにハンバーガーバンの中にフライドチキンとピクルス、もうこれだけなの。あとなんかマヨネーズ系のソースが入ってるだけの、本当にシンプルなサンドイッチなんだけど、うん、どうですか、どうですか、たどり着いてるお肉まで。あんまり味がしない。赤いピコや。まだたどり着かない。Can I try to eat the pickle once? Wanna see? Why is that? Daddy and me went to a provide and then we ate pickles and it was so good. ピクルスだけ食べるっていう技ね。おいしい。おいしい？ピクルスが？おいしい。サンドイッチは？マミも食べたい、マミも食べたい。ママ、皆さんも食べてください。いただきます。もともとさ、フライドチキン屋さんだから、このチキンはすごい美味しい。それね、単品のサンドイッチだけだとね、 3.99、 約400円。コンボだと全部入って8ドル、 7.99 ね、8ドル、800円ぐらい。まあファストフードだね。ポテトフライ用にケチャップもらう、たくさん、うん、かわいい入れ物。うわー、ごめんなさい、すっごいキュー。じゃあ2つぐらい持っていこうか。ちょっと暗くてファンシーで、なんか店内すごいおしゃれだよね。サンドイッチのソースを何にしますかって聞かれて、ここマミ初めてだからいろんな種類を試したいって言ったら、 One of each、 全種類一つずつくれたみたいなの。これちょっと開け、広げてみて。ちょっと待って、これ全部一種類、ちょっとこれ多い。シダッチャみたいな、ちょっと辛いホットソースなのかな。で、これはなんか、これはなんとか特製のチキンフィレ、特製のね、ここのオリジナルソース。 Thank you very much。 てってくてーん、エミフライス食べたい。見て見て、これサンドイッチなんだけど、さっきのに比べるとさ、薄い、小さくない。まあまだこれってさ、めっちゃ便利だよ。なんでか知ってる？ここをピールしたら、こうやってスクイーズできて出せるのね、ここに。で、これはここピールするとディップできる。2つやり方がある。すごい。あ、これはお弁当用に欲しい。どこで売ってんだろう。たーん、アリちゃん念願のバニラシェイク来たよ。うん、ふん、おいしい。うん、なんかクリーミー。甘すぎか。どう？おお、見た目はすごい似てる。なんか何が入ってるの？ピクルスだけ？これピクルス。うん、ほんとだ、全く本当同じだね。本当シンプルな。うんうんうん。あれ、ピクルス盗まれた、アリサに。まずそのままで。美味しいよ。うん。プレーンな感じはどう？
まだ美味しい。さっきのとどう？こっちの方が美味しい。ポパイズより、あれ全米が沸いているポパイズよりチックフィレーの方が美味しい。エミリーでしょ。6.59、安い。 KFC が値段的にはコンボは一番安いかもね。単品のサンドイッチだけだと 4.49。 開けてみて。早速、おお、小さい。ポーションちっちゃい。またピクルス入ってる。あ、ほんとだ。基本はじゃあマヨネーズソースなのか。ここはね、これが一番小さい今まで3つの中で、うん、これ巻いて食べたらあれしちゃうから、落ちちゃうから。大丈夫大丈夫。ピクルス美味しいそっちかい。ピクルス入ってればエミリー何でもいったね。オーマイゴー。うわ、いただきます。ポパイズとチックフィレのちょうど中間な感じ。これこれほら、このポテトウェッジなんだよね。なんていうの、皮がついてて本当のポテトを切って揚げたみたいな。このね、ウェッジポテト美味しいよ多分。アリちゃん、ゴキブリいいから来ないからこっち。うん、ポテト美味しい。あ、ちょ、マジポテト美味しいよ。声に出して。It's finger licking good。 どういう意味？ Finger、 なんか指を舐める、舐めるぐらい美味しい。あ、licking っていうのは舐めるって意味だもんね。パオ、ただいまー。てってけてー。これパオのね、3チキンサンドイッチ。 Three. Just we ate. Just we ate. What kind of English is that? We just ate. Just we ate. We just ate. まあ、あ、でもポパイズのチキンの味がするもん。だけどまあ、Why is it upside down, man? This thing was upside down. これ KFC? Yes! これなんかちっちゃいね、だいぶ。でしょ、あとね、私たちもね、最初ね、ポパイズに行って、次、チックフィレーに行って、最後に KFC に行ったんだけど、うん、ポパイズがすごい大きかったから、もう他の2つがすごい小ぶりに感じた。キー！うまい！物に価値を見出すよね。KFC 全然うまいよ。食べ比べだからさ、ちょびちょびずつ食べていい。うん、いいよ。もうちょっとあのポパイズ忘れちゃってる。チックフィレー。何？何ソースがおすすめなの？これ？違う。Which one is that? Buffalo. This is the buffalo one. でもいろいろあるんだよ。あ、これでもともとあれでしょ、このチックフィレーのソースっていう、うん、何も書いてない。That's like mustard slash butter.But daddy, this is like the best one. I know, but... うん、から行ってみて。あー。あー、はいはいはい。サンドイッチ自体はどう？ソースじゃない部分の感想。チックフィレが一番なんていうの、このお肉が柔らかいね、ここ。あー、やっぱりね。厚みがあって、だからエミが好きなんだよ。うん。あとお肉に一番味がある。うん、わかるわかる。おいしい。おいしいよね。おいしいよね。しかもさ、お店がね、すごいジャズィーな曲がかかってて、おしゃれだったよね。なんか抜けなくね、それは。なんかね、ファストフード店じゃないみたいだった、お店の雰囲気が。It was actually a little bit cry. ムーディーだったよね。左へ受け流す。チョルチョチョチョルチョーだった。パパ、どれが一番好きだ？チュー、まだわかんない。Can I eat this again? いや。
もう一回ポパイズ。これが一番なんか最初に買った、これもうだいぶ時間かかって経ってる。 Yes, I did。 だから美味しくないんじゃない、これ多分出来立てだったら一番かもしれないよこれ。いや、まあ特徴としてはクリスピーなんで、一番ポパイズが皮が、衣が、うん、うん、なんかだけど俺は多分このポパイズのサンドイッチ一番好きだけど、うん、ちょっと味が薄いからポパイズにチックフィレのソースをつけたら多分最強なんだと思うわけ。なるほど、なるほど。デブパワーはね、うん、何ソースつけた今？今チックフィレソース。他のソースも試してみいや、うん、美味しい、美味しい。やっぱねポパイズが一番美味しい。あの美味しい以外のコメントお願いします。すごい美味しい。わかりづれー。一回チックフィレ食べてみた。幸せだよ、このなんかこんなに食べきれない量のサンドイッチがあるって。Your big, your guy is so big. You have big mouth. Emily. Did you just have to say that? Yeah. You didn't have to say that. Sorry. You already kind of knew it, right?結論から言っていい？うん。どれでもいい。全部うまい。日本人は多分これが一番好きだったの、俺。これどれ？チックフィレのやつ。うん。一番食べやすいし、肉が柔らかいし、ソースがたくさんあるし、店がおしゃれなんでしょ。うん。ポパイズはもうだからアメリカ人とかが好きそう。大雑把で別に形は気にしないけど、アリちゃんとママってさ、うん、そうやって食が似てるね。食がそのアメリカっぽいじゃん、うん、アリさんもね、ポパイズが一番いいって言ってた。アリさんはパパに顔がそっくりだからしょうがない。はい、二人ともこっち向いてください。そっくりやん。ヒカキンして二人で、せーの。そっくりやん。KFC 何どの位置、位置付け。KFC は B だよ。理由は？ちっちゃい。あ、サイズがね。肉がちょっとパサパサしてる。パパの方に行って。Stop stealing my pickle, bro.今日の動画はアメリカの三大フライドチキンショップのチキンサンドイッチを食べ比べするという動画でした。最後はね、見てくれた？汚ねえよ、お前。歯だろ、それ。なんで歯持ってんの？歯しかも見つけたのよ。この間のビデオで蹴っ飛ばしたやつ、アリちゃんが必死に探してこれ見つけたから撮ってあげた。カーペットの中に こういうところに中まで全部探して見つけたっていう、ね、はい、じゃあ最後まで見てくれてありがとう。次の動画を見てね。バイバイ。 See you。Thank you. Thank you.